直樹チャンネルの井上直樹です。今回は、近況報告になります。皆さん気になっているとは思いますが、もう手術は終わって、少し経って、ちょっとずつ練習も再開していいとのことで、手術後のことから話しますか。もう顎下腺を取る手術を行ったんですけど、唾液を通るところに唾石があって、その唾石を取り除いて、で再発防止のためにその顎下腺も取ってっていう手術を行ったんですけど、再発ないならやってよかったのかなと思ってます。で術後はめちゃくちゃ痛くてもう痛み止めがないとちょっと厳しい。起きたて全身麻酔だったんですけど、全身麻酔が終わってすぐはまだそんなに痛くなかったんですけど、もう終わって自分の病室に入ったところでもう痛みがもうやばくてずっと唸ってましたねで痛み止め打ったりしてだいぶ楽になってなったんですけど、そのずっとドレーンが入ったままで血が流れる、これ血が流れるんですけどその袋があって、それがなんかすごい気持ち悪くて、それが抜けるまではなんかずっとなんか違和感というか、すごいなんか変な感じだったんですよね。でそれをなんか手術終わって3日目ぐらいでやっと抜けて、スーって、抜く時も全然痛くなくて、それが一番怖かったんですけど全然痛くなくて、縫ったところ、手術したところ、縫ったところのあと回復だけっていう感じですかね。今もそんな感じです。もうそこの回復を待ってるところになります。そのまだなんか接触とかはダメなんですけど、なんかミットとかは全然大丈夫みたいなんで、そんなに接触せずに、軽く練習を再開し始めてるという感じになります。でこれからもっとどんどん、強度も上げてって、できたら大晦日もできたらいいなっていうふうには思ってるんで、できたらいいなと思ってるんで、そんな感じですかね。前回試合飛ばしちゃったんで、またすぐできるように準備していきたいと思ってます。終わってますよかったよかった、元気そう、よかった。そんな感じですかね。今もちょっと言っていた手術後めっちゃ痛かったっていうやつ、全身麻酔も解けて、もうそれもうピンポイントでやっぱりその顎下痛いみたいな、痛かったと思います。なんですか、口の辺が痛いんで、なんていうんですかね、雑な言い方だけど親知らず抜いた後みたいな、みたいな感じかもしれないですね。なんか歯医者さんに行ってね、なんかやった後っていう感じのがもうずっと続いてる感じだったんで、その間ご飯とかはどうなってたの？でもご飯は全然すぐ流動食もなくて、もう普通に固形物、普通に、ちょっと柔らかめのご飯と、ちょっとしたスープとみたいな、柔らかいものからどんどん入ってきましたけど、割とそうですね、固形物も全然食べれた感じですね。すぐラーメン行ってたよね、飛んだりして抜歯してすぐもうそのままちょっと遠回りになっちゃってるんですけどラーメン行ってきましたちゃんと食べれてるからよかったそれがなかったからまだ良かったかもしれないですね。食の楽しみが、楽しみって言っても病院食は美味しかった病院食はまあ病院食だからね病院食だからね、病院食だからね、ちゃんとした病院食でした、ちゃんとした病院食だよねもう何も本当にすることがなくて、入院中もスマホいじるもやっぱりあんまやらなかった感じ。でも本当に痛くて、1日2日2日3日ぐらいはもう携帯もうずっとこんな感じなんですよみたいなもう無理ってもう早く
寝ちゃいたいなみたいな、あ寝たくても寝れないからもう痛みとも服用して、ね、でやっと効いてきたところでやっと寝れるみたいな、あ最難だったね、まあ、本当にまあでも手術そんなもんですからいつも、うん、思い出しました。何ですか。で今その神経を切ってるんですよ。あそうなの。まあつなげてるんで、うん、そのあの1ヶ月後ぐらいにはもう良くなりますよっていうふうに言われてるんですけど、うん、神経切ってるんで今この辺の感覚がないですよね、でベロも下もなんか右半分とか感覚ないんですよね。感覚ないな、マジか。だからベロとか最初とか噛んじゃって、はいはいはい、噛んじゃっても痛くはないんですよ。あ怖ー。だけど血がベーって出てて血の味もすまだ味かあの味覚はあったんで、あ味覚はある、よかった。血の味がするなみたいな、あご飯食べてる時に なんか今変なの噛んだなって思ったら下ベロ噛んでたみたいな。やばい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 、それ痛いやつそれ めっちゃ聞いてるだけでも痛いやつ痛くなかったです。感覚ないからねもう今はでも今もないんか。そっ か切っちゃってるっていうか。そうですね、あ、まあ、1ヶ月ぐらいで良くなるっていうんで、はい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 、はい、ちょっと薬飲み、そういう薬飲みながら、皆さん、ご心配おかけしました、元気でやっていますのでまたすぐ試合できるように準備してってしっかり練習して頑張っていきますので今後とも応援よろしくお願いします。おっす、ありがとうございました。またねー。